こんにちは、おりんです。今日はセリアさんのニューコットンベビー、こちらを使いまして夏用のシャツを作っていきたいと思います。はい、こういう感じの糸を使います。塩針は6号です。はい、今回は後ろ身ごろと前身ごろを2枚、それからお袖を2枚編んでつなげて作っていこうと思います。後ろ身ごろと前身ごろはこういう感じで編みます。で、お袖だけこういう感じで編みますね。はい、編み方は全部同じです。3の枚数プラス2目で作り目を作っていきます。はい、後ろ身ごろと前身ごろはそれぞれ136目の作り目で、お袖は34目の作り目で作っています。鎖13目で見本として説明をさせていただきます。3の倍数プラス1目ですね。では1目目から立ち上がりですね。立ち上がり、私はちょっと特殊な立ち上がりをしまして、裏山に針を通して持ってきます。で、細編みを編むんですけども、この細編みの外側のこの柱の糸、はい、こちらに通しまして、また細編み編む。これで長編みになりますんで、最初の1目目はこれで編みます。で、2目鎖編みをしまして、2個裏山を飛ばして3番目。はい。で、2鎖編みをして、2つ裏山を飛ばして3番目っていう感じで編みます。はい。この立ち上がりは裏山の1個目に入れてますね。で、1で2、3、1、2、3っていう感じで編んでいきます。鎖を2目。はい。2目飛ばして3つ目。はい。鎖に。で、ここですね。で、最後の目。はい。これが1段目になります。もうこれの繰り返しになりますね。はい。2段目の立ち上がりはですね、ちょっとピーッと出して、ここに刺します。ちょっと糸を引いて、編み地をひっくり返して、かけて、細編み。で、細編みの柱の外側に持ってきて、細編み。はい。こういう感じです。で、鎖にして、普通に長編みの頭、こちらに長編み。で、鎖に。で、長編み。鎖に。長編み。で、鎖に。で、鎖に飛ばして、これです。ここに長編み。はい。これで2段編めました。はい。もうずっとこれの繰り返しになります。もう全部、後ろ身ごろ、前身ごろ、お袖全部、襟もなんですけども、全部同じ編み方をします。はい。全部同じ編み方をしていく感じになります。編み方はもう今回これと、あと細編みもあるんですけど、それぐらいですね。はい。ってな感じでこれを後ろ身ごろだったら136目の作り目で58段編みます。はい。で、前身ごろは136目の作り目で28段編みます。これを2枚ですね。で、お袖ですと34目の作り目で39段編みました。で、前身ごろなんですけども、前身ごろは完成したらここに前立てをつけます。では
この後ろ身ごろも前身ごろ2枚もお袖2枚も編んできて、で前身ごろの前立ての説明をしたいと思います。はい、それでは前身ごろ136目の28段編んできました。でここからちょっと前立て編んでいくんですけども、1枚はボタンホールなしで編んで、1枚はボタンホールありで編んでいきます。でこっちをボタンホールありで編んでいこうと思うんですけども、まずは1段目、ここを全部すくって、細編みを編んでいきます。長編みが入っているところは、1目拾うんですけども、この2目の鎖編みのところに、細編みを2目拾って1212って感じで編んでいきます。はい、では鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返して、普通に最初の目のところから細編みで、このスペースに2目細編みですね。12と細編みで、長編みのところに細編みっていう感じでずっと拾っていこうと思います。はい、それでは細編み編んできました。こういう感じですね。はい、でこれがボタンホールのない分になるんですけども、最初細編みをしてからあと5段分引き抜き編みを編んでいます。細編みと引き抜き編みで合計6段編むんですけども、3段目の部分にですね、鎖編みを入れてボタンホールを作ろうと思います。なのでここから2段は引き抜き編みをしたいと思います。奥の半目を拾っていきます。鎖1回して編み地をひっくり返します。はい、ここから根元、これが目なんですけども、この奥の半目、ここに引き抜き編みをします。はい、これです。ここにずっと引き抜き編みをして、2段目も同じように引き抜き編みをしていきたいと思います。はい、はい、それでは2段引き抜き編みを編んできまして、ボタンホールを開ける部分にマーカーをつけてきました。スタートは3目のところ、最後も最後から3目のところで、これを折りたたんでの半分のところ、半分ですね。でこの半分とこのマーカーの半分のところっていう感じでマーカーをしています。ここに、鎖2目で飛ばそうと思います。ちっちゃめのボタンをつけようと思っているので2目なんですけども、ちょっと編んでみられてご自身のお好みのボタンで開けてみてください。ではひっくり返してですね、鎖1回でひっくり返して同じですね。引き抜き編みをまず2目行ったら、この3目のところで鎖を2回します。で3番目と4番目を飛ばして5番目、はい、ここからまた引き抜き編みって感じで、これでこう穴が開いたので、これを行って、でまたここに来た時に2回鎖をして、こことここ2目飛ばしてって感じでずっと引き抜き編みをして、またこことここを飛ばして2目鎖編みって感じでずっと編んでいきたいと思います。でこれはボタンホールを開ける方なので、開けない方はもう5段ずっと引き抜き編みを奥の半目に編んでいくっていう感じになります。はい、では3段目鎖を編みつつ、ボタンホールを開ける感じで編んでいきたいと思います。はい、それでは3段目編めまして、ここにボタンホールですね。はい、ここって感じで穴を開けました。で、次の4段目鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返して、同じように拾っていくんですけども、鎖も同じように奥の半目を拾います。これ取りますね。はい、奥の半目、はい、奥の半目を拾います。はい、
鎖編みのところキュッとなってる場合もあるんですけども、入れます。こんな感じで、はい、で普通に奥の半目を拾っていくって感じですね。ここもこう拾ってきたら、こことここ拾います。はい、こんな感じで4段目拾って、で5段目も普通に、奥の半目を引き抜き編みで編むっていう感じで、はい、5段目まで編んでいきたいと思います。はい、それではですね、全部パーツが出来上がりました。後ろ身ごろ、前身ごろ、前身ごろでお袖ね、お袖、はい、出来上がりました。後ろ身ごろは136目の作り目で、58段編んで正方形ぐらいになってます。お袖はですね、136目で28段編んだ後、細編みを1段と引き抜き編みを5段編んでます。でボタンホールをつけている方とつけてない方とあります。お袖はですね、34目の作り目で、39段ですね。こういう感じで編んでます。これは全部こういう感じで編んでるんですけども、袖だけこう感じで編んでますっていうのが出来上がった分になりますね。でこちらがお袖になります。でこういう状態でですね、こうですね、後ろ身ごろに前身ごろをつけて、まずこの肩をつなげようと思うんですけども、真ん中20センチ開けようと思います。でここ20センチ開けて、ここからここ、ここからここをつなげようと思います。はい、ここは開けて襟をつけるので、ここは開けてます。ではこの肩の部分ですね、こういう感じでつなげました。中表につなげます。縫っていくんですけども、前身ごろを編んだ後、最後に長く残してるので、これでつなげていこうと思います。普通に何でもいいんで、私はもう適当につなげてるんで、いつもここをつなげるだけですね。大体でつなげるので、割と適当につなげます。こんな感じで、こことここが合うように、全部合うようにつなげていけばいいかなって思うんで、ちょっとすくって、向こうもちょっとすくって、はい、こんな感じでつなげて、割と適当にざっくりと縫い合わせていきます。よいしょ。はい、こんな感じで、20センチになるまで、真ん中が20センチになるまでね、ここは空いてるのでビビーっとここまでつなげていきたいと思います。はい、ちょっとすくってちょっとすくって、はい、こんな感じでつなげていきます。はい、それでは両肩がつながりました。ここが20センチ空いてます。ここが10センチぐらいですね。10センチ10センチ。ここ第1ボタンなんですけど、第2ボタンがここでこんな感じになるかなと思います。つなげたところはこういう感じで、はい。ではここから襟を作っていこうと思います。まずここ一周ぐるっと細編みを入れていこうと思います。ここと同じですね。でこの最初のこのスペース、ここに針を通しまして、糸を持ってきてかけます。9でここで鎖1回しまして、このスペースに細編みを1回します。で次長編みのところに細編み1回で、スペースに細編み1回、長編みのところに細編み1回っていう感じで、スペースには1回、長編みのところには1回っていう感じで拾っていこうと思います。はい、これをぐるっと一周こっちのここまでですね、ぐるっと編んできて、こ
こまで編みたいと思います。はい、それでは細編みで拾ってきました。で、ここ77目拾うと77目になると思うんですけど、77目だと2つ飛ばしの方が編みが編めないので76目にしたいんですね。なのでここの角か、もしくはここの角を1個意図的に飛ばします意図的に。はい、ちょっと外しますね。ここがですね、近くにこう2目あるんですね。ここを1個飛ばそうと思います。今2目、この角にこことここと入れてたんですけども、もうここは飛ばしてここに入れて、合計で76目になるように拾います。幅とかを調整されている場合はこの首の部分をですね、3の倍数プラス1で取れるように微調整をしてください。もうちょっと抜くとか飛ばすとかするだけでいいと思うんで、こんな感じで、はい、こんな感じでですね、細編みをスペースの部分と長編みの部分とっていう感じで拾っていきます。はい、拾って拾って、はい、最後はもうこの辺、好きなようにこの辺取ります。はい、これで一周ぐるっと76目になったので、ここから同じ編み方ですね。私の場合はこう立ち上がりですね。こうして、はい、長編みを編んだら鎖2で2目飛ばしてこう2目鎖編んでこうって感じで本体と同じです。はい、こんな感じで何段か編んでいこうと思うんですけども、もうお好みなので2段か3段編んでいきます。はい、それでは5段編んできました。2段や3段ではちょっと存在感がなくて、5段でも存在感が薄いかなって思うんで、ちょっと、7段とかまで編むかもしれないんですけど、とりあえず編んできました。もう2段編むかもしれないんで止めてるんですけど、プチッと切って、スッと抜いて、で糸しますっていう感じで終わりになります。で、お袖がまだついてないのと脇の下をつけてないので、こういう感じで後ろ身ごろと前身ごろだけここをつけたんですけども、こういう感じでお袖をこうつけて、ここを縫い合わせて、ここを縫い合わせますね。で、後ろに中表に曲げてこうなるんで、この袖の下と脇の下ですね、ここを留めて完成っていう感じになります。こんな感じで縫い合わせて完成としたいと思います。で、ここにつけるボタンなんですけど、こういう感じのボタンが家にあったので家にあったものを使おうと思います。こういう感じで、この穴が小さいので普通に手縫いの糸と針とで縫い付けようと思います。ちなみにセンチが8ミリぐらいだと思います。これを5個つけたいと思います。はい、ではこれも縫い付けて完成にしたいと思います。はい、それでは完成しました。こんな感じでボタンを5つつけています。はい、でこの襟はもう2段どころか10段編みましたちょっと存在感が出なかったので中に何か着ていきたいと思います。脇の下もこんな感じでつなげました。
ここは1目ずつあるので、そのまま普通に取っています。裾も袖も切りっぱなしな感じで、引き抜き編みとか何もしてないんですけども、お好みで引き抜き編みとかしていただくともっと綺麗に仕上がるのかなっていうふうに思います。よかったら参考にしてみてください。それでは試着をして終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンの方をポチッと押していただけますと励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。それではおりんでした。さようなら。